そうですか。俺入れば入れる大変よ。警備員ってわかる？警備員。警備員です。警備員。そうそう。駐車場とかなんかこっちこっちみたいなする人。みんな帰る？みんな帰る。そうそうそう。人をめっちゃ多多い。すぎる。多すぎる。